皆さんこんにちは、ピアノセレクトショップの長坂と申します。本日ご紹介させていただきますのは、こちらの、ヤマハ U1E という機種でございます。こちらの機種はですね、1969年に、製造をされた機種で、高さ121センチの機種ですね。この、U1 とかね、U2 とか U3 の後につく E とか H とか、ね、F とか何なのっていうことなんですけれども、この、アルファベットはですね、製造した時期を表すものですね。このピアノが1969年製なので、まあ、それ前後に作られていた、まあ、いわゆるこの1型というこのヤマハさんのスタンダードなアップライトの中でもこの特に小さいタイプの、ね、アップライトピアノは、E がついていたということですね。なので、まあ、UIH とかねよく聞くと思いますけど、それのちょっと古いやつだと思っていただければいいかなと思います。中の状態はですね、引き取りの状態がもともと比較的良かったので、オーバーホールはしてないですけれどもね、弊社で内部修理クリーニングを行いました。まあ、ハンマーもね、フェルト類もピンも、比較的まあ、ね、年式の割にはいい状態をね保ってるんじゃないかなと思います。まだまだお使いいただける1台かなと思います。外装はですね、もともと黒い色でしたけれども、このように、全塗装をし直して、白に塗り替えました。ちなみにこの白なんですけれども、いわゆるね、真っ白のホワイトではなくて、アイボリー調ですね、ちょっとクリーム色がかった落ち着きのある、白色にしました。ちょうど隣にですね、普通のね、白いピアノがあるんですけれども、いわゆる普通の白っていうと、もうこんな感じ、パーンと明るい感じの白ですね。こちらはちょっとこうクリーム色がかった白なので、ちょっとね落ち着いたインテリアの、ご家庭ですとか、暖色系のね、照明の、内装の部屋なんかにも、非常によく似合うピアノじゃないかなと思います。比較的ね、コンパクトなピアノ でかつこちらはですね、板足っていうタイプの足ですね。普通のピアノが、こういう風にね、ここから妻戸台がプーッと伸びててこうね足があるのに対して、こちらは、板足っていう部分がこう途中までしか出てきてないのでね、ここの妻戸台がまあ本来この辺まで出てくるものがまあここで収まっていると、見た目的にも、非常にすっきりしててねいいんじゃないかなと思います。コンパクトでね板足なので、こう比較的狭いお部屋に置いても、まあ、あんまりこうなんていうか鬱陶しさがないんじゃないかなと思います。まあ、作られた時代的にそうですね、やはり今以上にまあ日本の住宅事情がなかなか、ね、狭いご家庭が多かったと思うので、まあ、そんなことを考慮しても比較的、ね、ギリギリのところなんか歩いてもうっかり足の指ぶつけちゃうなんていうことがないように、まあ、特に小さいタイプのこのピアノはこうなってたんじゃないかなと思います。はい、ちなみにこちらですね、後付けでこのスローダウンというパーツを取り付けてあります。鍵盤蓋がですねゆっくり降りる機構になってますので、閉めてる途中でこのように手を離してもねバタンと急激に閉まりませんので、お怪我の心配が少ないですね。小さなお子様やご年配の方がいらっしゃるご家庭でも、安心してお使いいただけるんじゃないかなと思います。年式的にはちょっと古いですけどね、まだまだ、これからもお使いいただける1台じゃないかなと思います。ヤマハさんの白いピアノでね、いいものを、なるべく安くというふうにお探しの方にはぴったりの1台じゃないでしょうか。ぜひご検討